私は露出狂だから書いた以上は出したいんですよ。暴力的に訴えるんですよ。今の私を評価してほしい。パリは昔から先端的なことも受け入れるし、私の中で思いっきりストライクゾーンだから、前の時の動員ってストリートの人だとかカウンターの人たちが来たと思うんですよ。だからそういう絵柄を2回目を選ぶかなと思ってたら、ちょっと違う感じかな。もともと私の絵は光と透明感と反射だから、人間を描いてもそうで、例えば目だとか唇なんかの粘膜のところがすごい興味があるんだけど、それはロボットの時になっても同じなのよ。それにあの後ろのミラーを入れたことによって異次元の空間ができるから、あれは立体ならではの作品だから、そこのとこを見てほしいの。大きいものを私は描きたかったんですよ。それにアクリル絵の具だとか蛍光色だとか新しいものをいっぱい同じキャンバスにも入れてんですよ。私にとってはジグレーにしたって一億画素のドットのカメラの複写だとかも全て私の材料なんですよ。絵の具に近いよ、道具なんですよ。そういう新しい道具を古い媒体キャンバスのその中にぶち込んでんだけど、それをみんな見てくれると嬉しいんだけど、そのためにあの大きいのを描いたり、あの立体だとか今回のやつは。自分がずっとやってきて、あの後ろを見ると一本の線になってんのよ。公平な言い方するとね、努力だとか辛いことをやってるだとかっていうのはね、努力ってね、無能の証明なのよ。興味があることだけやってれば、それは血や肉になるんですよ。いやいや、やったことって血や肉にならない。シルバーミラーでやってるやつも中に映り込んでるから、自分はそこに入り込めないけど、あの中で自分たちがイマジネーションを膨らましながらあれを鑑賞してくれると、私が今言ったことが分かると思うんだけど、疑似体験ができるから。でそれはビデオとは全然違うから、三半規管だとか視聴覚に全部訴えることだから、そういう体験を画廊でしてくれると嬉しいな。